私たちの赤ちゃん可愛いわね。本当に可愛い姫になるに違いない。待って、あははは、ごほんごほん。お母様、病気の具合はどう？大丈夫？ええ、大丈夫よ。ゆかりは優しい子ね。ゆかり、ゆかり。はい、お母様。私は間もなく遠いところへ行きます。え、いやよ。私がいなくなるのは運命。だから悲しむ必要はないわ。さあ、お母さんの形見に、これを頭に乗せていなさい。きっと、役に立ちますからね。お母さん、いやよ、死なないで。えん、えん、えん、えん。お母さんはどうしてゆかりの頭にこんなものをかぶせたんだろう。かわいそうだからお父さんが取ってやろう。どうしてだ、取れない。もう一回。ダメだ。お父様、ありがとう。でももういいです。お母様の形見だからこのままでいいです。ゆかり、出かけるのか？はい、ちょっと買い物に行ってきます。おい、見ろよ。頭に鉢をかぶった変な奴が来るぜ。ほんとだわ、可愛くない顔でも隠してるのかしらね。あはははは。やい、鉢かぶり姫。キャー、やめてよ。はあ、シクシク。どうしてお母様はこんなものを私にかぶせて死んでしまったの？こんなの辛すぎるわ。ゆかり、紹介するよ。この人は今度私と結婚することになった人と、その娘さんだよ。いい人たちだから仲良くするんだよ。はい、お父様。お母様、あの子なんとかならない？あんなものかぶって君が悪いったらないわ。ほんとね、あの子さえいなくなれば私たちとお父様で仲良く暮らせるのに。ねえゆかり、この服あなたには似合わないわよ。でも捨てるのはもったいないから私がもらってあげるわね。ちょっと待ってよ、勝手に持っていかないで。ゆかり、ちょっとおいで。何ですか、お母様。これを今からお寺に届けてきてほしいのね。でもお母様、今から出かけると夜までに帰ってこれません。明日では行けませんか？口ごたえするんじゃないよ。私が今からだと言ったら今からすぐ行くんだよ。そんな。おや、ゆかりの姿が見えないが、何か知ってるか？夕方に出かけてくると言って、行き先も言わず急いで出て行きましたわ。私はもう夕方だから明日にするように言ったんだけど、ゆかりはそのまま行ってしまったわ。一体どこへ行ったんだろう。まあそのうち帰ってくるわ。荷物は届けたけどもう真っ暗。はあ、こんな姿じゃどこへ行ってもいじめられるわ。毎日楽しいこともない。いっそのこと、お母様のところへ行ってしまおうかしら。この頭の鉢のせいで水に沈むこともできない。お母様のところにも行けなかった。わあ、頭がお椀のびしょ濡れお化けがいるぞ。よいよい、ほらお前たち、意地悪するんじゃない。どうしたんだ、びしょびしょじゃないか。かわいそうに、行くところがなく困っているんならうちの屋敷で働くといい。ついてきなさい。今日からこの屋敷で働くことになったゆかりだ。よろしくお願いします。私は息子のアキラです。よろしく。ゆかりは一体どこへ行ったんだ。あなた安心して、ゆかりから手紙が来て、旅に出たから心配いらないって。よよかった、そうだったのか。ゆかりは働き者でいい子だな。あんな姿で今まで苦労してきたに違いない。ゆかり、いつもありがとう。今までたくさん苦労してきただろうけど、きっとこれからはいいことがあるよ。はい、アキラさんはなんて優しい方かしら。お母様がいなくなって
優しくされたのは初めてだわ。父上、私はゆかりと結婚しようと思います。ゆかりは辛抱強く心の優しい子です。どうかお許しを。それはならん。ゆかりはお世話係、しかもあんな姿ではないか。いいえ、あの娘は素晴らしい女性です。あれほどの娘は他にはいません。素晴らしい、他にはいないだと。よし、では兄たちの嫁とあのゆかりを比べようではないか。アキラの兄たちの嫁は美人ばかり、それに比べ鉢をかぶったゆかりでは勝ち目はない。準備は整ったな。あとはアキラたちが来るのを待つばかりだ。シクシク、どうしよう。お兄様のお嫁さんは美人ばかりらしいし、このままでは大切なアキラさんに恥をかかせることになってしまうわ。そんなことになるくらいならこのままどこかへ。ゆかり、そろそろ、どういうことだ。君があのゆかりなのかい。なんと美しい。やはりあなたは素晴らしい娘だ。さあ早く準備してみんなのところに行こう。はい。お待たせしました、父上。おお、なんと美しい。これがあのゆかりというのか。まったく、お前の言う通り素晴らしい娘だ。この娘と結婚して幸せに暮らすがよい。やったら、ありがとうございます、父上。チャンネル登録お願いします。